はい、OK。はい。じゃちょっとフライング気味なんですけど、始めたいと思います。キキョです。よろしくお願いします。今日は、ありがとうございます。今日は、メイキングアーカイブ IL2C、私がやってる IL2C というプロジェクトの進捗みたいな、進捗発表会みたいな、そんな感じで始めたいと思います。もう、全く時間が足りないので、省略します。分かってますよね。で、今日は、最初に、何を知ってほしいかみたいなのは説明します。で、その後、IL2C のこと知らない人いると思うんで、概要の説明をして、で、あと、中身の実装で、ちょうど1年前、発表した、東京で発表したんですけど、そこからのアップデートっていう形で、どういうことを、やったのかみたいなのを、つらつらと説明するんですが、このぐらいかなと思って書き始めたら、すごい量になってしまったので、不可能なので、さっきツイッターで、スライドシェアを流しました。なので、もしわかんないところがあれば、後で、見ていただきたいなと。適当に飛ばしたりとか、質問ももちろん OK ですけど、その進行状態によって、どうしようかみたいな感じで、ゆるゆるいただきます。で、注意事項です。600です。以上。はい。準備できてますかみたいな感じですね。で、今日は、どうやって IL2C が、ものすごく少ない、リソースの消費量で実現できるかみたいなところと、目標ですね。今進行中の目標と、IL2C で結局最終的には C コンパイラで、ネイティブコードに落ちるので、要するに言ってみれば、AOT なんですよね。AOT のプラットフォームなので、それがどんな風に実現されていくのかっていうのを、C 言語のレベルで説明します。で、これまでのことと、それから今やってることと、これからそのさらにやるべきことみたいなことを、織り交ぜながら説明しようと思います。はい。で、まず IL2C って何かっていうと、この図が語っている通りですね。左端に C シャープのコードとか F シャープのコードがあります。これは我々が普段 C シャープのコードを書いたりする、ソースコードなんですけど、それを、ざっくり言うと IL2C にかけると、そうすると、ネイティブの、ターゲットのネイティブのバイナリーが生成されるという。他にもいくつかありますよね、そういうプラットフォーム。それと、類似しているといえばしています。で、これ、GitHub でもちろん公開していて、オープンソースのプロジェクトでやってます。ついこの間、一段落つきそうだなっていう感じだったんで、ちょっと、GitHub のリードミの方を、いくらなんでも体裁がなと思って、少し、ちょっと見えるかみたいな感じで、あと、スタートレベルに、ブランチを分けたりとかしました。で、これは、今年の初めぐらいに、グローバルサミットという MS のイベントがあるんですけど、それに行った時に向こうでシアトルですけど、シアトルでこれマイクロビットですね。マイクロビットにこれ LED がついてるんですけど、これを加速度センサーがついているので、それで常に矢印が下を向くみたいな、そういうデモを IL2C を使って C シャープで書いて動かしたみたいな、そういうデモですね。これから言えることは、マイクロビットは OS ないです。なので、すごい、OS なくて、すごい小さい、組み込みですね。組み込みデバイスなので、そういうものを上で動かすっていうところを目標にしているっていうのが、ちょっと、いいかなと思います。別に限定してるわけではないです。でかいシステムでも動かしたいっていうのがあります。そういうの、つらつら言いましたけど、IL2C のポイントとしてることがあります。ここに、プレディクタビリティって書いてあるんですけど、プレディクタビリティフォーランタイムコストって書いてあって、これは予測できる、実行時のコストが予測可能に持っていきたい。ちょっと完全には難しいかもしれないけど、予測可能にしていきたい。普段ドットネットとかドットネットコアで自分が書いたコードが、どんな感じの、機械語コードに翻訳されて CPU 上で動いてて、どんだけメモリを消費してるのかっていうのは、多分
あの皆さんあのパッと言えますなんてしたらそうそういないと思うんですけど、そういうところが、あ、大体このぐらいいけるんじゃないみたいなのが、あの容易に分かるというところをあの目標にしています。で、まあ、それに、あの、付随して、出力されるコードが、ヒューマンリーダビリティなので、あの、要するに人間が目で見ても分かるような出力が得られる。これは、あの、トランスレーターって大抵、あの、出力コードぐちゃぐちゃで、とても人間が読めたものじゃないみたいになってるんですけど、それを排除したいと思ってる。でないと、あの、何か問題が起きたとき、そのリソースの問題とか起きたときに、自分で見て確認してどこに問題があるかっていうのを検出できないので、なので、まあ、このヒューマンリータビリティも、あの、重要だなと思ってます。で、まあ、さっき言った、すごく小さい、あの、容量、フットプリントで実現できることっていうことですね。これは、あの、モノとかはエンベデッドシステムに移植している例もあるんですけど、やっぱり要求されるリソース大きいので、まあ、それと比べて、まあ、はるかに小さいというところを目指しています。そして、実際生成されるコードとランタイムのポータビリティが高いこと、移植性がいいこと。で、C99 を使う。C99 コンパイラ準拠で、コンパイラのその使用準拠で、まあ、ビルドできる。というところも表示します。で、あと、インターオペラビリティですね。ここはまだちょっとあまり着手できないところなんですけど、結局、例えば組み込みでこういうあの言語とか使おうと思うと、問題になるのは、あの既存のライブラリ、あの ほぼ C とかアセンブラで書かれている既存のライブラリがあって、でもそれを活かす方法がないとか難しいとかいう問題があるので、いかにそこを簡単に接続できるか、既存のライブラリと。そうすれば、なんか、あの、ネットワークスタックは、Wi-Fi にアクセスするネットワークスタックはあるんだけど、結局なんか、何々言語の上から使うには、なんかいろいろ、たくさん作業しないと実現できないところがあるので、そこを改善したいと思っています。では、まあ、最後、あの、ビルド、それに関してビルドも簡単にできるようにするみたいな話です。めちゃめちゃ喋りすぎた。やばい。ちなみにスライド1枚あたり30秒で通過しないといけない。つらい。で、図でいきます。C シャープのコードを書いて、シャープのコードを書きます。ちょっと F シャープのコードで書いてますけど、今ちょっとまだ、あの、実現は難しいです。でも目標にはしてます。まあ、あるいは他の .NET の言語でもです。で、そいつらは、あの、我々普通ビルドすると、アセンブリが出力されますよね。で、そいつを IL2C にかけて、C のソースコードとして出力します。で、C のソースコードができれば、そうすれば、まあ、ターゲットプラットフォームのビルドシステムでそれをビルドして、実際のネイティブコードを吐き出すと。まあ、こういう流れですね、大まかに。で、関与しているのが、IL2C の前半部分は、MSIL とか CIL。これは、あの、エコマ仕様というのがあって、エコマ335という番号がついてるんですけど、これに、あの、仕様書があります。厳密な。で、それに従った、バイナリーが、入力されると、C のソースコードとして出力される。これが C99 準拠。そういうことですね。で、目標としては、あの、これは、あの、大体、ここまでできたら、あの、エコシステムとして確立できるかな、みたいな感じで、さっきの図と比べて増えているのは、例えば我々普段、NuGet のライブラリを使います。だから、NuGet も一緒に IL2C に突っ込んで使えるような状態にならないと、ちょっと、あの、簡単に使えるとは言い難いよね。で、まあ、あと、IL2C のランタイムファイルというのは実際にあるので、こいつらは一緒にターゲットのビルドシステムに流し込む必要があります。ここの部分はもうすでにその通りになりますね。で、それから、さっき言った、ターゲットごとの、あの、既存のライブラリとかですね。あるいは、プレビルドした、スタティッククリンクライブラリとか、まあそういうものが、こう、エコシステムの中でちゃんと、あの、扱えるようにする。で、最終的にバイナリーが出る。みたいな、こういうのができれば、そうすれば、あの、本格的な開発も可能になるかなと思っています。はい。というのが、IL2C の、まあ、全体的な、あの、構想とか流れとか、そういうものですね。じゃあ、以降、深いところに行きます。まず、肩慣らし、今、あ、しまった。開始してないでしょ。まあ、でも10分ぐらいか。C 言語で、ヘタファイル、スタンダードイントエッジとか、スタンダードブルエッジとか、ダブルキャラキー、あ、ダブルキャラエッジ。
フロート X とか、まあ、そういうヘッダーファイルがあると思います。で、それらをインクルードすると、こういうような方ですね、uint8 unspot とか、uint16 unspot とか、まあ、こういうような、方が C 言語上で定義されるんですけど、これらは、まあ、.net というか、まあ、ここではまあ、C で、あ、C シャープで書いてますけど、C シャープのこれらの方に対応しているっていう、表ですね。まあ、これは、ぶっちゃけ簡単な、ほぼ1対1で対応するものです。ほぼというか、完全に1対1で対応するんですね。で、実際作ってる時に怪しかったのはこのあたり、不動小数点の扱いなんですけど、ちょっとね、定数の扱いが、これは C と C シャープで微妙に違うのか、なんかうまくいかないことがあったんですけど、まあ一応クリアはしました。で、あと、まあ、ブールはね、ストレージサイズ、要するにブールの値って未知なんですけど、それがメモリ上で、一体何バイトに相当するのかっていうのは結構実装依存だったりするんですけど、今はどうも C 側の事情では1バイトでいけるみたいなので、まあ、1バイトでまあ利用するという感じにしています。こんな感じですね。まあ、キャラ、ちょっと間違いやすいですけど、ユニコード、UTF-16ABE 外なので、こっちではダブルキャラキー出すかみたいな感じになります。で、まあ、代表的なって何の比例もないですけど、タイプデフでこんな感じで定義してます。なので、実際、イント 32t って言ってるのは、これですね。C シャープでいうところのイントなんですけど、まあ、これは正式にはシステムイント32なので、システムアンダースコアイント32という名前でエイリアスを切ってあります。C 言語は OOP 言語ではないので、クラスも何もないので、シンボルは全部こういう形で、マングリングというんですけど、展開する必要があります。で、一番よく使われる方の、プリミティブではない方なんですけど、システムストリングっていうのはまあよく使われますよね。で、これは中身のことを詳しく知ってる人は、システムストリングっていうのはランタイムで、可変サイズですね。可変サイズで扱われるっていうのを聞いたことがあるかもしれないです。で、IL2C もまあそういう方針にしました。で、まあ実はこのシステムアンダースコアストリングという構造体があるんですけど、こいつがこういうメンバーを持っています。これなんか V ポイント0を後で説明します。それから、ストリングボディという、これポインターなんですけど、それと、あと実際の、文字列の、ボディですね。あ、これ L 書くの忘れた。これ、ユニコの文字列です。で、ストリングボディがすぐ下にある、この文字列の配列を指すように、こういう感じになってます。そして、これ全体が、ヒープに確保されます。これちょっと重要なんですけど、ヒープに確保されるようになってます。で、毎回文字列を全部ヒープで確保してると嬉しくなる。特に、ソースコード上に、ハードコーディングした、文字列がヒープ上に確保されるのは、すごい鬱陶しいので、できれば避けたいなと思って言いました。で、まあ、IL2C の目標でもあるんですけど、そこで、コンストリテラルな文字列はどうやって、固定的な、ヒープを使わずに管理できるか。っていうことを考えたのがこれです。まず、それら数ひっくるめて格納する構造体は、コンストというマークがついています。これは、ビルドシステムとターゲットのデバイスによっては、ロム領域ですね。リードオンリーメモリ領域に格納されることになるので、貴重なRAMも使わずに済むということで、積極的にそういうふうに制御しています。まあ、そうすると、内部バイナリ的には、これ、VC の話ですけど、R データっていうセグメント領域に格納されて、まあ、最終的に普遍領域、普遍メモリ領域に格納されると。まあ、M データシミュレーションみたいな感じになると。で、ただですね、その場合、C 言語の使用上、ソースコードで書けないんですね。このストリングボディのポインターのすぐ後ろに、文字列の、データを直接置くっていうのがどうやってもできないです。C プラプラなら工夫すればできるんですけど、C だと実はできないっていう制約があるので、まあこいつなんでポインターでわざわざ一回飛ばしているのかというと、まあ実はそういう理由なんですけど、ポインターでコンストダブルキャラキーの文字列へのポインターをここに格納して、実際の文字列はやっぱりまあコンストと定義された R データ領域に存在するポインターが格納されている。
いう感じなの。なので、トータルで両方ともあるデータにあるので、これら全部論領域になるっていう状況を作り出せました。なので、コンストリテラルを使う場合は、そんなにコストを気にする必要がないっていうことですね。この辺、手を抜いて作ろうと思うと、同じものがヒープに作られてみたいになるので、ここが最初に避けたかったで、今、システムストリングがヒープとかあるデータに取られるって話をしたんですけど、まあ実際にはこの後ろの構造台を見ると、IL2C レフレクターっていうのがこういうふうになって、なんか余分に何かついてるので、まあ V ポインターで見ると、ここら辺がここに相当するんだけど、これ何みたいな話なんですけど、これは、オブジェクトリファレンスのためのヘッダー定義です。何を言ってるんだみたいな感じですけど、オブジェクトリファレンス、つまり参照型ですね。システムオブジェクトを継承するバリュータイプではない値、まあ、もうちょっと条件あるんですけど、そういうものはすべからく参照型と呼ばれてます。で、参照型は、こういうヘッダーファイルを持って、後で説明するガベージコレクションの処理をするための、まあ、なんていうか、管理用の、フィールドですね。管理用のフィールドを持たせるようにしています。というわけで、実は、まあ、さっきこれがヒープか R データに格納されると言ったんですけど、実際にはヒープや R データに格納されるのはこれ全体ということになります。はい、で今、ちらっとその GC の話が出たので、続けて GC に行きますね。これは前回説明したので、まあ、軽く流していきますけど、マーク&スイープを知らない人、マーク&スイープ方式のガベージコレクターという、はい、ありがとうございます。マーク&スイープって簡単に言うとですね、これ、今、ランタイム上ですべてのオブジェクトが こんだけあるとします。まあ、なんか8つあるんですけど、まあ、こんなふうに存在するときに、実際に使われている、オブジェクトを探索していって、それにマークをつけていきますね。こう今、この茶色のやつがマークなんですけど、マークついてるんですけど、マークをつけます。そうすると、使われてないやつはマークつかないんです。なので、3番目にそのついてなかったオブジェクトを解放する。これがマーク&スイープっていう方法ですね。の GC です。割と原始的なやり方です。で、IL2C がどうやってそれを実現しているのかってことなんですけど、まず一つは、すべての入したオブジェクトを探索できないといけないですね。最初に、このすべてのオブジェクトは把握できないといけないので、それをどうやってやってるかっていうと、オブジェクトを入するときに、さっきレフヘッダーがあるっていう話しましたけど、これレフヘッダーですけど、レフヘッダーに次のオブジェクトへのポインターが格納されています。で、一番最初のオブジェクトを指しているグローバルなメンバーがあって、こいつが最初のオブジェクトを指してます。pnext が次のオブジェクトを指しています。そして次のみたいな感じで、リンクリスト形式で全てのオブジェクトが紐づいてて、一応最初には、どのオブジェクトにも、こっから辿っていけばアクセスできるっていう状態を作り出しています。で、このリストを使って、最初に、マークを消しとくんですね。前回つけたマークが残ってるんで、それは綺麗に消しておきます。それは GC マークノーマークという値を書くと、それで消えたことなんですけど、そうしておきます。これがフェーズ1。で、フェーズ2は、使われているオブジェクトに、マークをつけていくっていう話をしましたけど、それは、この pbin フレームっていうところから辿っていけるところのものは全て使われているとみなせるので、そいつに対してライブというマークをつけていきます。まあ、どうやってこの矢印が実現されてるんだって話はこのすぐ後にしますけど、まあこんな感じで辿っていくんですね。そうすると、最終的に使われてないものだけが残る。マークされずに残る。で、より具体的にどういう風になってるのかっていう話をすると、今関数1が、我々が書いたコードで関数1がある、関数2がある、関数3があるっていう状況で、関数1が関数2を呼び出して、関数2が関数3を呼び出しているという状況がこれ、この図です。で、この関数ごとに、
エグゼキューションフレームという行動体がローカルフェンスに定義されてるんですね。で、そこに、次のフレームへのポインターが格納されています。これは、さっきのと違うんで、ちょっとややこしいんで、間違いないようにしないといけないんですけど、各関数のフレーム A のポインターが格納されていて、この呼び出しを逆に辿ることができるという。そして、現在のフレームが存在する場所が、このグローバルな、変数に格納されているという、こういう図ですね。なので、こいつを辿っていって、それぞれのフレームのところにある、現在ローカル変数で参照している、オブジェレフの何らかのオブジェクトですね。それはまあ全部ここにリストアップされているので、そいつを経由して、マークをつけていきます。例えば、このファンクション3、関数の3の中では、ローカル変数1とローカル変数2っていう2つの参照をこじっているとします。ただ、今現在ローカル1にはヌルが入っている。ヌルなので、まあ何も参照してないですね。で、ローカル変数2の方には何か参照が入っていたので、これを確認してみると、オブジェクトがあるので、ここに live というマークをつけます。で、さらに、こいつにマークをつけると、こいつが参照している別の参照があるかもしれないので、そういうのもあれば、さらにつけます。というようなアルゴリズムで、現在のフレームに全部マークをつけたら、次の next に、つまり一歩戻るんですね。ファクション2のところを見て、同じく、null でないものについてマークをつける。というような感じで、すべてのフレームを辿っていっては、参照にマークをつけていきます。そうすると、結局のところ、使われていないオブジェクトにはマークがつかない。言い換えると、自分たちがその関数、まあメソッドですね、メソッドの呼び出しネストをしている場合に、それらのどこからも使われていないインスタンスがもし仮にあると、まあこの手順でいけばマークがつかないということなんですね。それっていうのは何かっていうと、要するにゴミだということです。なので、3番目。今のはフレームをたどったんですけど、もう一度最初のフェーズ1の時と同じように、pbegin ヘッダーから全てのインスタンスをたどっていって、ライブがついている、マークがついているものはそのまま放置しておけばいいけども、マークがついていないものについては、その場で解放していきます。マークついてる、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 ついてなかったので、こいつは、削除する。具体的にはフリーする。まさにC 言語のフリーですね。フリーを内部的に呼び出してこれを解放します。そして次行って、ついてる、ついてないので解放、ついてる、ついてないので解放。みたいな感じにすると、これで GC が実現できたということですね。これがマークスイープを実際に IL でやっている方法です。で、なので、ガベージコレクションってなんか複雑回帰で、なんか、魔術的な何かだみたいに多分思われてるかもしれないですけど、一番単純な方法であればこういう感じで、容易に実現できる。で、この3つの、フェーズ1から3の3つのある、処理で、だいたい、どうだろう、200秒か、300秒ぐらい。なんで、大差はないんですよ。で、これも、まださらに改善すれば改善できる余地があって、実はフェーズ1の処理はうまくやれば省くことができることが分かってるので、そのうちやろうと思ってるんですけど。なんで、まあ、言ってること難しい話じゃないです。みんなが難しいと思ってるのは、コンパクションという処理を加えようとするととか、ガベージコレクションの処理を同時にやる場合どうなるのかとか、そういう話をし始めるとすごい大変なんですけど、まあ、こういうアルゴリズムであれば、皆さん理解できますよね、多分ね。ぼんやりと。実装できるかどうかは別として、理解はできると思います。これがさっき言ってた、予測可能性のことです。予測可能性を向上させる方法の一つです。はい。次。次、バリュータイプですね。バリュータイプは、さっき言った参照型と対になるもので、参照型でないものの一つですね。で、我々さっきのイント型、イント32ですね、システムイント32とか使う場合って、内部では4バイトのストレージスペースを使うというのを知っています。まあ32ビットなんで。この型を生で使っている限りは本当に4バイトしか使わないです。さっきちらっと見てもらった通り、タイプデフで名前をエイリアスしているだけなんで、1たす2は3ってやってるうちは、本当にこれだけを使うだけなので、皆さんが C のコンパイラー、C 言語で普通に C のコンパイラー使って、C の、ソースコードとして1たす2っていうのを実現するのと、ほぼ同じコードになります。
で、これがボクシングされる。ボクシングわかりますかね、大丈夫ですかね。まあ、ボクシングについては、ググってもらえれば、基本的にどういうものかわかると思います。ボクシングすると、ヒープ領域にこの値を格納しなければならなくなります。ヒープ領域に格納するってことは、今まで話していた、レフヘッダーがつかないといけないですね。なので、つきます。で、この中には、その pnext も含まれているし、まだ説明してないタイプもあれば、さっき言ってた GC マークのための領域も作られます。そして、システムのバリュータイプっていう方があって、これ意識してる人少ないかもしれないですけど、.NET では、バリュータイプの規定型はシステムバリュータイプになっています。これややこしいことに、コミツは、参照型なんですね。オブジェレフなんです。で、なので、一応このレフヘッダーと組み合わせることによって、一応定裁は整っていると。で、ここに、まあちょっと V ポインター0っていう、後で説明するものがあり、ようやくここに、今、123っていう数字を扱ってたこれが、4バイトの値としてここに格納されている。こういうようなものが、ボクシングによって発生することになります。ただ、まあよく、ボクシングを発生させないようにしないとコストが高いっていうのは、まあこういうことで、一つはストレージコストがいきなり跳ね上がる。たった4バイトで済んでいたものが、数十バイトになる。とか、これを管理するためのヒープのコストが発生するとかで、ボクシングを避けた方がいいっていう話ですね。で、ボックス化すると、表面上システムオブジェクト、またはシステムバリュータイプなので、普通はそれをアンボックスするんですよね。例えばキャストするとか。だから内部的にどういうふうにしているかなんですけど、手元にオブジェクト型の変数でまあこういうものを報じてたとすると、こいつをイントにキャストすると、アンボックスっていう処理は行われます。で、IL2C の場合ですけど、アンボックスすると、ここへのポインターが得られます。この値そのものが得られるんではなくて、そこへのポインターが得られます。これなぜかというと、システムイント32っていうのは、4バイトだからいいんですけど、自分で定義した、バリュータイプですごいでかいサイズのものがあるかもしれないんで、それが単に取り出されるだけだと、その時点でコピーが発生するんですね。それなんか結構なコストになるので、まあ嫌だなと思っていて。なので、まあとりあえずポイントだけもらおうということで、最初の段階、最初の段階としてポインターだけ得る。ここを指してるポインターだけ得る。そして、まあ例えば C シャープでキャスト構文でキャストした場合は、そいつを改めてその時点で、デリファレンスって書いてあるんですけど、コピーする。その時点でコピーする。必要があればコピーするっていう2段階にちょっと分けるようにしました。で、なんでこうしたかっていうと、これは、システムイント32イコールズの、まあ、アンスコ1って書いてあるのはオーバーロードの識別値なんですけど、それの C で書いた、生のネイティブのコードですね。これは手書きしたものなんですけど、これが最後に、この引数、イコールズで渡される場合、引数1個だけ取りますよね。そしてその、引数はオブジェクト型なんですけど、オブジェクト型が来ますし、システムオブジェクトで来るので、相手が何かわからないので、これアンボックスする必要があります。で、当然想定されるのはシステムイント3人なので、アンボックスするんですけど、ここでコピーが発生しないんです。ポインターだけやる。ので、比較するときは、もう単にこうやって、イコールで比較してやると、そうすると、ノーコストで比較できる。ポインター経由でアクセス。ので、まあ、イント3人だとね、コピーしても大したことないんで、それよりもアドレス計算の方が問題になるかもしれないですけど、まあ、一応こういう段取りをしておいて、普通の、プリミティブタイプではない、バリュータイプのときに効率よくアクセスできるようにできたらいいなと思って、まあ、一応2段階。はい。で、クイズです。まあ、こんな定義があります。これ何かっていうと、フーっていう名前の、バリュータイプを定義したんですね。で、まあ、ちょっとあんまり見なくていいですけど、ポイントはこれで、ここにはまあ、アップデートっていうメソッドを定義しました。こいつは、引数で指定されたバリューを自分のここのフィールドに格納するみたいなのを定義しています。こういうのがある、フーという構造体がある前提で、フーを123で初期化すると、多分バリューに123入ってますよね。で、フーアップデートで456ってやった場合、実際のフーのそのフィールドは、
123なのか456なのか、123だと思いました。456だと思いました。はい、そうですね。これは合ってます。これバリットです。じゃあ次。インターフェースで、アップデートという名前の同じシグネチャーを持つインターフェースを定義しました。こいつを実装しています。こういう状況です。ここのコードはまた変わらないんですね。で、本当はちょっとここね、バーチャルにしたかったんですけど、構造体はね、バーチャルって書くと C シャープが怒ってしまうので、書けないんですね。IL 的には実は書けるはずなんですけど、まあ書けないんです。なので、まあ、じゃあ、インターフェース経由にすれば、内部的にはバーチャルになるはずなので、まあ、こうしてみたらどうかな、という感じでちょっと書いてみたのがこのコードですが、ここでアップデートにアクセスするには、その IFU 経由でアクセスしないとバーチャルにならないはずなので、まあ一応こんな感じでやりますと。これ、ボックスがここで発生するかもしれない。さて、この結果として、バリューが123か456か、123だと思うし、456だと思うし、これね、123なんです。なんでかというと、ここでボックス化されたときに、仮のこの風のインスタンスがコピーされるんですね。コピーされてからアップデートが呼び出されるんで、アップデートの中身は456に確かに書き換えるけど、それはコピーしたいものを書き換えているので、元のやつが変わらないんですね。なのでこれ123。クイズ3。今度は、C シャープがバーチャルと書かせてくれないので、まあ、仕方がないから無理やりトゥーストリングをオーバーライドして、バーチャルメソッドにしました。オーバーライドはできるんですね。この辺、かなり混乱したんですけど、できるんです。で、同じように中身で書き換えて、まあ、トゥーストリングを与え返さなきゃいけないんで、ちょっとお茶を濁した感じで、まあ、あんまり関係ないんですけど、こうやった場合、ここで、そのトゥーストリングを呼び出したら、これはどうなりますか?123だと思います。456だと思いました。これね、456なんですね。そうなんですよ。何が起こってるかっていうと、ここで、なんかバーチャル経由の呼び出しだからボクシングされそうな気がするけど、されないんですね。中身は、マネージドポインターという形で、イント32のポインターの値が渡されます。これが本当にね、本当に辛くて。まあ、ちょっと説明をしますけど、まあ、生のイント32の値をトゥーストリングで渡す場合、システムイント32トゥーストリングというメソッドはちゃんとあって、そいつに、実を渡すんですけど、これマネージポインターを渡ってるんですね。これちょっと C で書いてるんで、生のポインターに見えますけど、実際 IL 通信はそうするんですけど、これはマネージポインターといって、ボックス化されてないけど、そこをアドレスを指している、そういうポインターが渡ります。なので、アンボックスするときにポインターが得られるという話をしましたね。これ、都合がいいんですよ。このポインターをそのまま R0 に渡してやれば、すべてうまくいく。で、しかも、このトゥーストリングの中で値を書き換えると、ポインター経由で、この値を書き換えるので、すべて思った通りになるという話です。で、ちょっと飛びます。9に飛ばして93の方に行きますけど、93は、なんだっけな。システムオブジェクトトゥーストリングをオーバーライドしたんですよね。で、まだちょっと話をしてないからあれなんですけど、実は V テーブルというテーブルがあって、その仮想メソッドの呼び出しはこいつ経由と呼び出すんですね。で、このテーブルへのポインターが、このバリュータイプの今までスルーしてきた V ポインター0というところに格納されているので、まずこいつを参照してこのテーブルを得ます。そしてこのテーブルのトゥーストリングのところを見ます。そうすると、システムイント32トゥーストリングへのポインター、関数ポインターですね。これが書かれているので、こいつを呼び出せばいいと。まあ、ただ、ボクシングどうするのみたいな話になるんですね。で、ボクシングどうなるというか、今のやっぱ、あ、ちょっと待って、これは、あ、そうだ、ごめんなさい、これ番号が違うな。間違ってた、これ9にか。9、違うな。間違ってるか。なんか違いますね。これ、アンボックシングいらずに呼び出せるという話ですね。さっきの話で。マネージポインターがそのままわかるからいいですね。ちょっとすいません。で、
こいつが、この図も間違ってます。問題は、問題はインターフェース経由のアクセスで、急にのやつで、インターフェース IF に、無理やり、トゥーストリングと同じシグネチャーを持ったメソッドを定義しておいて、で、そいつ経由で呼び出そうとすると、そうすると、このシステムイントさんに、トゥーストリングの V バンクっていう、その、1個、ボクシングする処理を挟んだ、そういう関数を経由してから呼び出すようなコードを生成しています。だから、ここの中で、ボクシング、アンボクシングですね。ここの中で、オブジェレフが渡ってくるので、オブジェクトが渡ってくるので、そいつをアンボクシングして、ポインターを得て、そして、本来のシステムイントさんにトゥーストリングを呼び出すみたいな、こういうコードを生成するようになっています。で、ですね、これの問題はですね、気がつきましたかね。ここはアンボクシングって言ったけど、コピー発生してないですよね。さっき説明したアンボクシングの処理は2つあって、ポインターを得ること、そしてコピーをする場合もあることっていう話をしたんですけど、この方法だと、アンボクシングの、フェーズ1しかやらない。ポインターを取得するっていうところしかやらないんで、生のポインター、ちょっとこの図にないですけど、システム2と32のポインターが得られます。それをそのままここに渡してしまうので、内部で値を書き換えられると、オブジェレフの中の値が書き換わってしまうんですね。これは皆さんが、インターフェース型のキャストをして呼び出した時と、に中身が変わるんじゃないかって思ったかもしれないですけど、それと同じことが、実際にそれと同じようなことが起きるってことですね。これがバリッとなってしまうってことなので、実はこれではまずいってことに、この資料を書いてる時に気がつきました。なので、これは直さなきゃいけないです。3パターンあったんですけど、Q1 と Q3 については OK。で、Q2 のそのインターフェースを経由する場合に、ボクシングした場合は、ちゃんとコピーを生成しなければいけないんですけど、ここは最適化の余地があって、メソッドの中で一切該当していないという条件が加われば、ポインターだけでいけるだろうということは踏んでいます。なので、そういう最適化をすれば、コピーフリーのコードが実現できるかな、みたいな。実際、C シャープでコードを書いてて、まずね、構造体にインターフェースを実装するっていうのは微妙ですけど、そういうコードを書いている人たちが、多分、さらにそのメソッドの中で自身を書き換えるっていう危ないコードを書かないと思うんですね、分かってて。なので、多分レアケースだと思ってます。これが問題になるのは。だから、ちょっと、静的解析をして、全くライトされてないっていうことが分かったら、ポインター渡しだけで実現するということをやってみたいなというふうに思っています。はい。バリュータイプ、ボクシングバリュー。次。インナムタイプ。ちょっとここで、一息つけます。またちょっとクイズなんですけど。左のような、C シャープで書かれた、インナムのステータスって方があるんですよ。フー、パーパーズという3つの、ステートを取るんですけど、これを C の、定義に置き換えた場合、こんな風になるんですけど、こんな風になるんですが、これ、実はなんか問題があるんですよね。わかる人いますか？覚えてないけど、C シャープでああいう風に書いたら、1、2、3ってなるんだって気がついた時に、すげえ便利じゃんって僕、はい、思った覚えはある。はい、なります。なります、うん。インクリメントされますね。うん、はい、C シャープでそうなるけど、C の時は、思わなかったです。C になりますね。C になる。はい。じゃあ、なんか、問題気がついたって人います。何でもいいですよ。これに答えられた人は、ちょっと今日はいろいろお土産を持ってきているんですけど、そういう一個差し上げを確約しましょう。はい。技術的な用語は正確に言えないですけど、右側の風のところを代入しちゃってる、初期化してるのがなんか通らない気がする。これは通ります。これね、代入式ではなくて、シンボルに値を割り当ててるんですね。バインドしてるので、これは風は1っていう値になるっていうのです。なので大丈夫です。あとは、わかりますか？わかんない。ちょこっとヒント出すと、二つ問題があります。そう、ヒントがあるわけな。二つ問題があります。ダメっぽいので、行きましょう。
僕も、想像、片方は想像してたから、片方は想像していた。なぜかというと、こう知っていたからな。まず一つ目。C 言語には名前空間という考え方がないです。で、それに加えて、クラスみたいな、考え方もないので、enum の値って定義してしまうと、それって全部グローバルなシンボルとして扱われるんですね。なので、実はこういうふうにしないと重複してしまうので、こうシンボル名は全部、フルの名前にしないといけないですね。っていうのが一つ目の問題です。二つ、はい。大丈夫。はい。二つ。C シャープでは、ストレージスペースを指定する、やつ、型を指定するのがあるんですよね。これ、ダメですね。そして、C++ ではできます。C ではできないです。できないんですよ、本当に。本当にできなくて、って思ったんですけど、まあ、なんか昨日書きながら思ったのは、イント3に、T に、限定して、なんか、いいなにするかみたいなことをぼんやりと考えてたんですけど、今、口で言いながらやっぱりダメだっていう理由が3つぐらいあるんですよ。ダメです。ダメなんです。とにかく。で、どうしたかというと、こうです。はい。つまりね、C の上で、いいなむが、いいなむの方は使えないので、まあ、お茶を濁す感じで、まあ、まず、ストレージスペースは、タイプデフでその名前にします。そして、その名前で、値をそれぞれ、フルの名前で定義します。まあ、なんとなくこれでほぼいいかな、みたいな。どうせ最初から、グローバルシンボルなんで、これと、結局これと一緒なんですよ。定裁がいいなんじゃないって言ったらね。なので、こうしました。はい。で、ああいうふうに定義した場合に、まあ、あと、例えば C シャープで、こういうふうに、enum の型に、変換する。例えば、イントの値を enum に変換する場合って、単にキャストすれば、その対応するシンボルになる。または、値が定義されてない場合には、その未定義のシンボルで、値がちゃんと一応、格納される。その裏側どうなっているかというと、IL レベルでは、単にイント3人の値が、エバレーションスタックにプッシュされて、そして、ローカル変数にポップされるときに、そのローカル変数の型が具体的に enum の値になっているから、うまいこと格納されるという、何それみたいな、それ、IL の上では型の縛りってほとんどないに等しいだろうみたいな、そういうコードが出るので、まあ、IL 通信も同じように習って、まあ、単にキャストすれば、さっき言ったように、結局 enum 使ってないし、これって、裏を返すとリント3に t だったりするので、まあ、これで十分、機能する。これ、多分、キャストもいらないような気がしてるんだけど、まあ、一応、さっき言ったように、リーダビリティのことを考えて、一応キャストを、挟むようにしています。はい、enum のポイント、ググって分かる感じです。次。デリゲート。デリゲートはですね、デリゲートは関数ポインター。みんなそうじゃないと思ってんの関数ポインターじゃないの。いや、僕関数ポインターにちょっと付け加えられたと思って思ってるんだけど、なんか そうじゃないっていう人もいるし、よくわかんないんだけど、僕は関数ポインターの一部だと思って。で、まあ、実は C シャープでデリゲートを定義すると、すべからくシステムマルチキャストデリゲートから継承された、固有のデリゲート型というものが作られます。形としてはこんな感じで、まあ、これは最初からあるデリゲートですけどね、システムのデリゲートハンドラーもそうですけど、まあ、マルチキャストデリゲートから発生しているという感じですね。で、違ってる部分、その発生することによって違ってる部分っていうのは、この、末端の、いわゆるデリゲート型と呼ばれているものは、普段見えないんですけど、インボークというメソッドが定義されています。内部的に。で、その型は、このイベントハンドラーのデリゲートの定義に従って、なんか例えばオブジェクトセンターのイベントアルゾットみたいな。まあ、こんな感じのインボークというメソッドが自動的に定義されている。C シャープによって、C シャープの、まあ、例えばロズリーによって定義されているということをちょっと置いておいて、じゃあ実際、
どういうふうにデリゲートが実現されているのかって考えます。まあ、私がそのデリゲートのことはちょっとこの後で説明するので、まあ、仮にですけど、システムデリゲートから発生したデリゲート型があった場合、どうなのかということなんですけど、で、システムデリゲートには2つのメンバーがあって、1つはターゲット、で、もう1つはメソッドっていう名前がついています。これはプロパティなんですけど、中身はまたちょっとなんか複雑になってるんですよ。なんでこんな風になってるのかなと思いつつ、まあ、俺には関係ねえやと思って、ターゲットとメソッドでやってるんですけど。で、我々、例えば、WPF とか Windows Phone とかで、クリックイベント取る場合って、まあ、こういう、ハンドラー作りますよね。フォームクリックとか。で、オブジェクトセンターのイベントを取る。で、まあ、ちょっと仮にですけど、このメソッドがスタティックだった場合、デリゲート中身どうなっているかというと、ターゲットにはヌルが入っています。そして、メソッドというのが関数ポインターです。しつこいようですが、関数ポインターです。これが、ここを指していく。この、メソッドを指していく。こういう感じですね。まあ、実は、その関数ポインターって言ったってさ、なんか、MSDN を見ると、そうじゃなくてメソッドインフォが入ってるじゃんって言うかもしれないですけど、メソッドインフォの中身は突き詰めていけば関数ポインターなので、関数ポインターです。じゃあ、ターゲットが、インスタンスを持ってる場合、今はスタティックの話しましたけど、インスタンスを持ってる場合って、なんかフォームクラスのインスタンスがあって、そこの中にメソッドがあるんですよね。で、インスタンスメソッド、スタティックついてます。まあ、普通はこうですよね。フォームクリックとか、イベントのハンドラーとか。この場合どうなるかというと、メソッドはもちろんここを指しているんですが、ターゲットの方に、そのインスタンスへの参照が入ってるんですね。まあ、実際にインスタンスの、まあ、オブジェレフなんて参照そのものが入ってるんですけど、まあ、こういう構図になってます。で、なんだっけ、で、C シャープで、まあ、クリックを処理する。処理側の処理を、まあ、要するに例えば、フォームの、クリックイベントの中の処理を書く場合、クリックに反応するためには、まあ、こういう部分を書いたりするんですけど、それを、IL2C で呼び出し部分を変換してみたら、まあ、こんな感じになるというのが、この部分ですね。ここで、if 論なんですけど、これはターゲットって書いてあるんですね。ターゲットが、ヌルか否かによって、2つに分離させていて、ヌルじゃない場合って、インスタンスを指していることになるので、メソッドの第一引数は、そのインスタンスのディスポインターになるはずなんですね。なので、ちょっとここ読みにくいんですけど、これ関数ポインターで、ここの部分が3つの引数になってるんですけど、システムオブジェクトとシステムオブジェクトとシステムイベントアドレス。これはどういうことかというと、これが何らかのインスタンスへの参照と、マジっすかあと5分とか言ってるよ。で、こいつがセンダー、そしてこいつがEですね。で、それらを呼び出すときに、インスタンスが存在するときは、この3つの引数を取るメソッドの呼び出しで実現する。インスタンスが存在しない場合は、2つの、引数を取るメソッドとして呼び出すみたいな感じで、ここの部分は、実行時に分岐するしか今のところ方法がなかったので、ちょっと判断コストが入ってますけど、まあ、ヌルの判定だけだからいいや、みたいな感じで実現してます。こんな感じで、デリゲートはね、どうしようか。あとオープンで何をどうか。今、ピヨってるんだけど、じゃあマルチキャストデリゲートの話をするか。さっきのがデリゲートの話です。だから、デリゲートはみんなそういう構造を持っています。こんな風に定義されています。マルチキャストの場合、1回のデリゲートのインボークで複数のデリゲートが呼び出されますよね。イベントで、プラスイコールで N 個の、イベントが登録できるわけなんですけど、そういった場合って、そのそれぞれのデリゲートがこういう風にリスト、インボケーションリストというものの中に格納されているんですね。で、これは実は配列、システムアレイ、の配列で実現されているんですけど、これはドットネットの、CLR の話です。で、インボケーションリストがその配列を指していて、で、その配列の個々の要素がそれぞれのデリゲートのインスタンスを指していると。これね、実際のコストを考えるとこうなんですよね。つまり、元のマルチキャストデリゲートヒープに格納されている、というか、ここのなんか内部にほじっている配列もヒープに格納されている。個々のデリゲートの一個一個についてもヒープに格納されているので、
こんなん やってられるかというかですね、こんなんちょっと使うだけで、もうガリガリドラムを削ってしまうので、こんなん許されない。ということで、IL2C ではどうしたかというと、なんと、システムデリゲートをバリアブルタイプにしています。バリアブルタイプって、ドットネットの世界では今のところ、ストリングとアレイしかバリアブルタイプ、内部で要するに可変のサイズの型っていうんですけど、それで実現してるのはないんですけど、システムデリゲートも実は IL2C ではバリアブルタイプにしていて、でもここら辺をもう生の構造体で、ターゲットとメソッドをペアで取るやつが N 個、ここに格納されていて、可変のサイズに、可変のサイズの、インスタンスとして生成できるようにしています。こうすればですね、こういうことですね。キープにただ1回、そのサイズ、必要となるサイズのものを定義するだけで、今言ったものが全て実現できる。ということで、ここはかなり、コストを削減できているかなと思います。で、それの実現の方法は、この辺にあるんですけど、要するに、ここにテーブルのサイズとテーブル側にあって、テーブル1個1個がターゲットとメソッドを指していくみたいな感じです。はい、で、ここで、1回だけ生成している、キープを確保して、そこに、テーブルをコピーする。コピーして、コンバインとリムーブを実現しているみたいな感じですね。で、例外。終了一言で聞きたいことありますか？はい。はい。いつガーベージコレクションするんですか？今は、メソッドから抜けるとき必ず走るようにしてありますが、それはデバッグのためですね。できるだけ早く GC が壊れたこと、キープが壊れたことを検出したくて、今毎回それやってるんですけど、実際はそんなことは言えなくて、例えば何回かに1回やるだとか、時間で縛るか、もちろんメモリが足りないってなったらやらなきゃいけないとか、いくつか条件はあると思います。が、現状はそうです。でも、ガーベージコレクションの仕組みがないシステムで動かすんですからね。そう。で、今の実現すればできますよ。わからない仕組みわかるんですけど、はい、タイミングを別途カウントする仕組みは別途必要なんじゃないかな。ああ、なるほど。メソッド抜けるときに。それわかるんですけど、それが無駄すぎるので、GC コレクト呼び出したときとか、アプリケーション終わるときだけだったらわかるんですけど、その中間で、ガーベージコレクションはいつのかな、気になっただけです。それは裏返すと、まず一つ、その GC、ドットネットでシステム GC コレクトっていうのがあるんですけど、それとほぼ同じものは今すぐにでも作ろうと思います。それ使えば、手動でまず呼び出す。そうです。それは分かります。で、あとは、今はそのメソッドの退出時に呼ぶようにしてるけど、毎回やるようにしてるけど、例えばメソッドの退出時にカウントダウンしておいて、メソッド退出っていうタイミングが、例えば100回起きたら1回事故するとかいう、かなりいい加減だけど、そういう方法、それ一番シンプルだけど、そういう方法もあるし、どうしてもやらなきゃいけない、マストな条件としては、メモリが不足していることが検出された。例えば、マロクしたらヌルヌル返ってきたとか、いう状況では、すぐその場で GC コレクトする必要があるけど、それもやろうと思えばできる。確かに、実装はしたかな、検証はしてないけど、実装はしてないけど、でもリアルタイム OS 的にはちょっと使えない。それはさっき言ったコンカレント GC を実現するかどうかっていうのにちょっと微妙に足を突っ込んでます。あるいはさっき言ったようにタイマーでやる方法もありますね。タイマーが経過してたら GC、その EXIT のタイミングで GC を走らせる。いつでもどこでも、ちょっと命令を中途半端に実行しているときに GC を発射するのはすごい難しいんですよ。それはセーフポイントって考え方があって説明はしてないんですけど、セーフポイントでやれば比較的安全にできるけど、そうじゃないタイミングでやるとかなり危ないので、すごい考えないといけなくて、それやるコストと、コストっていうのは時間的なものじゃなくて、その、コードが増大するっていう意味で、と、考えた場合にどうかなって。わかりました。はい。
じゃあ、とりあえず、終わるので、質問があれば、聞いてください。これ説明しなかったのは、この後、例外と、例外と、それから、仮想メソッドですね。バーチャルメソッドをどう実現するかみたいな話がちょっと残ってるんですけど、なんか全然足りなかった。はい。以上でお相手に終わります。ありがとうございます。タバコ吸われる方は私一旦行きますので。